コスタ池袋参加報告。こんにちは。まずはコスプレクイズ。合わせとは作品やテーマを決めて集まることである。丸×覚えた。表題の件です。本日は池袋サンシャインシティでのポスターに参加してきました。久しぶりあったものの風が強く激寒、手がかじかみ物を落とすレベル。撮影お助け隊に応募してきた方を撮影してサクッと撤収、早期撤収。とても長いできる体温ではなかったので、体温って答え丸。 SNS で募集することが多いけれど身内が無難。ご視聴ありがとうございました。雨音注意。